はい、亀さんです。今日はこれを作ってみたいと思います。可愛いでしょ。ブーケですね。ちょっと贈り物に簡単って言ったらあれかな、ちょっと正面に向けるタイプのものを作りたいと思うんですけども、発表会だったりちょっとしたお祝いの時に作って差し上げると喜ぶかなと思っています。はい、行ってみましょう。結構ね、大きさもそんなに大きくないから、コンパクトに作って渡せれるんじゃないかなと思います。色もね、可愛いよね。はい、全部センペルテックスのバルーンで作ります。これはね、センペルテックスさんの、パステルシリーズのパステル、ピンクかな？パステルピンクですね。これ3本ね。でこの茎のところはグリーンではなくて、あえてまあ緑でもいいんですけども、ダスク系の緑でもいいんだけど、今回はこれはあのパステルダスクの、これクリームですね。クリームを使います。それとつぼみは、リフレックスのシリーズのゴールドです。センペルテックスで、最後にセンペルテックスさんのリボンはホワイト、白を使います。だから全部で8本、8バルーン使います。で、途中はしょるんでやってみましょうね。はい、ピンクの風船、パステルピンク、空気を抜いて。センペルテックスももう素晴らしいんだけど、相変わらずもうね、この肌触りがすごいんですよ。粘りがあってこう柔らかいというか作りやすいですね。いきます。ちょっとパンパンなんでギュッとして、まず5つの丸を作ります。もうかなりちっちゃめ、ほんとちっちゃく、何センチぐらい、これ5センチぐらいかな、2インチ、2、全部作っていきますね。ショートとかでもまたイメージをトレーニングしてもらえれば嬉しいです。ショート動画も今さっきあげましたけどね。4つ5つ、はい、5つの丸を作りました。これを整えていきます。はい、センターがずれてなかったらこのままでいいんですけども、センターがずれてたらこう離れてる部分を一緒にぐるんと回しちゃったらいいと思いますよ。はい、次は裏面に行きます。裏面は、ちっちゃいループ丸を3つ作ります。柔らかくして、ちっちゃい丸、もっともっとちっちゃく、このぐらいの丸を3つ作る、3で、これちょっとセンターはもうここでずれてるから、ここだから、これを下に下ろしてこうやって上に上げる、適当にこれを柔らかくして丸を作ります。2つ目、下に下りてもう一回上に上げる。もうね、滑らかなんですよ。作ってる時にとても滑らかで、粘りがあるから割れないんだよね。切っとったら割れたりするけね気をつけてちょっとこれ空気入れすぎたから、さっきよりもちょっと空気少なくてもいいと思う。ちょっと先を切って、こういう時は空気を抜きながら、まあ、このぐらいかなっていうところをギュッと押さえておいて、周りもいいし、まあ、ちょっとこれでもいいぐらいか。で結んで、できるだけ根元に近づけていきます。ギューッと引っ張って、はい、ちょっとね整えます。で、ほら5つの丸とちっちゃい3つの、これピンチじゃないです、丸です、ループ3ループ、これをまあ作ります。次はつぼみを作ります。まあ1個しか作らんけ、ちょっとあとはこれを使いたいと思うので、ちょっとそれはご勘弁してください。
いくよ。ちょっとだけ切ってポケットポンプで膨らませて、あんまちっちゃすぎたら良くないかな。ちっちゃい方が可愛いんだけどね。はい、綺麗よね。リフレックスたまらんね。ここ一回親指で僕は押さえて引っ張る、ギュッと引っ張って、ギュンと引っ張って、で、こっち側から入ったんで、こっち側から入ったから、反対側。親指で押さえて、親指で押さえて、反対側。で、はい、つぼみができました。次、これを正面に向けていきます。おそらく、裏に3つ丸があると支えてくれるので、結構滑るんですけども、センペルテックスのパステルシリーズはもうスーッと滑るから、心地よく滑るんで、正面に向かせるのって結構大変かもしれないんだけど、ちょっとね、何回かたくさんやってたら、これをまっすぐにこうやってやっていきます。こうこうね、まっすぐにやっていきます。大体まあ正面に向いてくれるんだよね。ただ僕思うんだけど、これキットで、どうかな、でも何もバルーンやってない人が作るのは結構難しいかもしれんから、キットで売りたいとは思うけど、でもちょっとリスクは高いかなと思っています。正面に向かせるのは、皆さんがあのバルーンに関わってる人がやるのはいいと思うんだけど、素人の方がネットショップ見て、わ、これ作れるんじゃ、やってみようとかって思ってやるのはちょっともうハイリスクかなっていうのは正直な気持ちなんで、ちょっとまだわからないかな。で、これね、僕思ったんだけど、後ろにピンチだとちょっと難しくなるでしょ。だからループ3つにして、ここにさらにここにあるでしょ、なんか空間が。ここにまあゴールドでもいいんですけど、今から膨らませるパステルダスクのクリームの真ん中をカットします。真ん中カットしてこれを膨らませるんですけど、だいたいこの長さが20センチから25センチぐらい、僕の手が20センチなんで、指を広げた大きさが先まで行って、まあ、今これだったらこのぐらいで、20センチなんで20センチで、一回ここで決めて、さっきショートでやったのは20センチちょっとないね、20センチちょっとだから、このぐらいか。空気一回抜く、結ぶ。長さはもうお好みなんで、皆さんの好きなようにやっちゃったらいいと思うんですよ。だからでも僕ね、なんかね、ここでね、もう一回空気入れて、空気をこちらに寄せといて、結んで、ここに、ここを近づけていけたらいいかなと思いました。で、ショートでそうやってやってるんですけど、こういうのは残しとくんですよ。こういうのを残しとくの。それで、これに近づけていって、寄せていく、ギューンって寄せていく。近づいてくれるんで、これでいいと思いますね。くっついてくれます。あとはこれをこの真ん中に持ってきて、ちょっとこう力を外にやってあげるとなおいいかなって思ってるんで、あのショートの中で4って言ってるのは1、2、3、4、この4つ目は、別にこのピンクでもいいし、このクリームでもいいし、ゴールドでもいいと思う。まあ、これはあくまで僕のやり方なんで、皆さんが一番いいと。僕が一番心配しているのは、例えば作っちゃってから、僕も実際たくさんあったんで、こうやってこうなるでしょ。ちょっとこれ方向変えたりすると、こっち側に、ちょっとなんか正面に向かんくなるのね。だから、
何かの拍子に正面に向かなくなった時に対応できるように、頭で分かってないと対応できないと思うから、そこだけなんですよね、心配な要素っていうのは。まあ、それでもいろんな花のタイプがあるから今度やりたいと思うんですけど、いろんな花のタイプがあるんで、チューリップなんかだったらみんな結構ね、頑張って作ればどうにかなるでしょ。これこっち、もうちょっと、これが一番上の方がいいんだよね。今度こう引っ張ってあげる。はい、できましたね。これ、1個できました。ちょっとこれを使います。リボンを作るからね。ちょっと抜きますね。このリボンを作ります。リボンね、解説したらこうなってる、二重になってるの、一本で作ってます。はい、それじゃあちょっと残りちょっと待っとってね。でこの3本を使います。はい、でこれをね、まあいろいろあると思うんですけど、花びらが上に向いているのをやろうと思えば、これを作らずにこれをここに入れれば真上に向いてくれるんで、真上に向かして 1,2,3 でもいいし、 1,2,3,4,5 5個の束を作ってもいいと思うの。たくさんあっても可愛いし、だからその花の向きによってアレンジを変えていくとなおいいかなと思うし、幅が広がるかなと思います。今日はとりあえず正面に向く花を作っています。はい、続きをやりたいと思います。3つの花を束ねますね。で、今ね、割れたんよね、1個割れたけ、もう一回やってみるね。これたくさん膨らませたのでいいかもね。残る巣長さが10センチから 12.5 センチぐらいだから、4 to 5 inches about left please 結ぶ。でこの長さがだいたい、まあ3インチずぐらい、 7.5 センチから10センチぐらいかな。でピンチツイストを作ります。ワンピンチツイスト、むぎゅっとしてツーループ2、ワン、ループ、むぎゅっとしてツーループ。できました。はい、むぎゅっとします。もうちょっとむぎゅっとしてもちょっと残ってるよね、これね。だからこれを束ねていきます。よいしょ、どうかなと上から見たりする向きで、これを当てて焼いていきます。はい、最初はちょっときつめに巻きます。決めてこれを回しながら移動。はい、一回巻きました。2周目、むぎゅっと空気を入れて、この長さがだいたい 7.5 センチ、3インチだから3インチ残るようにここでもう決めちゃうの。このぐらいね、決めて巻く。だから頃合いが分かるでしょ、柔らかく巻いていいのかどうかとか。でさっきのピンチのところに持っていってぐるりんと回します。あとは整えていくの。ゆっくり丁寧に、でいらない風船はまあフッとしてもらっていいので、できたね、こんな感じですね。はい、かわいい、できた。でこれこの前に花、お花が正面に来てほしいなっていうことであれば、これを向きを変える方法は、上と下を持って回転させる。上と下を持って回転させる。
整えて、で上から見た時にバランスがいいかなどうかなっていうのを見て、同じように調整してみてください。あ、いいじゃん。なんかね、もうちょっとリボンが上がいいかなとかって思う時あれば、それはこうちょっと引っ張ったりとかしながら調整します。はい、できました。はい、では今日は、ちょっとダスクカラーの、ダスクっていうかダスクも加えた優しい感じのフラワーブケを作ってみましたけれども、これバルーンだけでしょ。でやっぱり韓国の子たちがうまいよね、すっごいね、みんな思うでしょ。韓国の子のセンスは素晴らしいね。まあ K-POP もそうなんだけど、いや素晴らしいと思います。で僕昨日セリアさんに行って、こういうリボンが結構ね、いいリボンがね100円で売っとるんですよ。ゴールドだったり、こういったものとラッピングペーパー、あのどう言ったらいいかな、 OPP のファイル、クリアファイルでもいいし、そういうこうラッピングするもので包んであげて、こういったので巻いてもリボンね、いいかなと思っています。これはあのオフホワイトのシルクみたいな感じで、だから皆さんいろいろ工夫されて、セリアさんとかでも100円とかで売ってるんで、まあこれができるっていうのはちょっと喜ばれるかなと思うので、ぜひあのめいこちゃんとこいこちゃんとかちっちゃい子供さんの発表会だったり、これをまあ商売として、あの仕事として、あのまたしっかり稼いでもらってやっちゃったらいいかなと思いました。はい、これいろいろいろんなバージョン僕今から作っていくんで、楽しみにしとってください。それではまた会いましょう。皆さん良いお盆をお過ごしください。体に気をつけて、毎日楽しくバルーンで人生を潤しましょう。それではまた会いましょう。 See you next time. See you next time. バイバイ。 Please register your subscribe ね、登録よろしくお願いします。バイバイ。